あ、行っちゃった。あー、発車しちゃったー。はい、皆さんこんばんは。鉄道総合館です。本日は JR 東日本山手線の御徒町駅に来ております。山手線といえば今到着しました E235 系ですよね。この車両でもすでに統一されてから結構な年数が経っておりますけれども、山手線の E235 系のトップナンバー編成、一番最初の編成だけ、ちょっと特殊な車両になっております。今到着した電車はですね、もう標準的な E235 系っていう感じになっているので、まあ、この形状をですねよく見ていただいた上で、トップナンバー編成をちょっと待ちたいと思います。いつ来るかわかんないんですけれども、この駅で到着を待ちたいと思います。では本日もよろしくお願いします。この音もよく覚えておいてくださいね。あ、すごい、1111G だ。でもトップナンバーじゃないんですよね、残念。あ、やべえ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 、ぼーっとしてたら今トップナンバー行っちゃった。上の方面か。うわ、あー、やっとトップナン来ましたね。まず違いがここです。雨どいが変わってます。いやトップナンバーの山手線が他の編成とだいぶ違うんで紹介しようと思ったんですけど、車内の混雑、京浜東北線の遅れの影響ですごいことになってて、ちょっとさすがに撮影できないんで今日は諦めました。この混雑でさすがにちょっと動画撮影はできないですね。すいません、また次回の動画でよろしくお願いします。結構待ったんですけどね、まあ、しょうがないですね。今度朝の早い時間とか大崎駅発車前とかに撮りましょうか。まもなく試運転電車が参りますみたいな放送が流れた。来た、試運転、すごい。うわー、これが来るなんて。うおー、停車する試運転久々に見ましたね。いや、これはこれで貴重ですね。試運転の山手線を撮りに行ったっていう動画でもいいかもしれない。なんて。トップナンの動画はまたご紹介しますので許してください。試運転に出会いました。テストランって書いてありますね。試運転？試運転来ましたよ。あ、行っちゃった。本日も最後までご乗車ありがとうございました。この動画が役に立ったらいいなと思った方は、チャンネル登録、高評価、コメント、ツイッター、インスタ、スレッズフォローよろしくお願いします。月額90円からメンバーシップもやっておりますので、ぜひ概要欄ご確認の上、ご乗車ください。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。